はい、どうもゆうたです。今回はこちらマルシェさんのコーンプロテクターバックプレートのやつですね、ブレーキを冷やすような冷却パーツになってます。じゃあ早速取り付けていきます。はい、で純正のこちらのこのバックプレートを取るにはこいつバナナキャリパーを取ってあげないといけないんですけど、見えるかな、映ってるかな、ここともう一個下にここに2つボルトでキャリパー止まってるんで、そちらをまず外していきましょう。はい、それじゃあ外していきます。で、ボルトは19ミリです。さっきもちょっと緩めちゃいました。取れましたね。あれ、ブレーキパッドを開かないとダメだな、これ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。押して引いて、押して引いて、押してダメなら引く。よし。よし。じゃーん。取れたついでに。パッドは意外と綺麗に減ってるな。なんか奥、裏側の方がパッドの減りが早い気がする。ここでいっか。ここに、はい、で吊るしときましょう。で、ローターを取る。ローターは固定されてないんですよ。わ、かなり減ってんな。裏の方が減ってんな。ローターです。クラックが半端ないっす。なんか手でこう触る感じ、裏の方が減ってる。もうこれ変えないとダメっすね。よく頑張った。まだそんなに走ってないのに早すぎるな。なんだろう、裏の方がピストンが入力が強いのかな。フルードのあれかな、エア抜きのバランスかな。まあそんな話はさておき、このバックプレートを取りますか。3箇所ですね。3箇所取ります。そんじゃ純正のバックプレートを取っていきます。これ12ミリです。
取れた。取れたね。サーキットで走った後のタイヤのカスがいっぱいついてる。はい。で、これがディスク側 LH。H がちょっとよくわかんないけど、L ってレフト左ってことなんで、多分、こっちで合ってると思うんだけどな。違うか。なんか違うくせえな。合わねえもんな。合わない？合うけど合わない？あ、なんかあれ入ってたな。はい。で、一応マルシェさんのこの取り付けの写真説明書がなくて、絵だけ白黒なんですよ。ちょっと見にくいかなっていうはい、感じですね。まあ別に見なくてもわかるっちゃわかるけど、で、取り付けはボルトスペーサーがついてて、これをかまして、これを裏に入れて、こういう感じだね。1枚スペーサーをかまさないと、あの、なんていうの、クリアランス、隙間が全然ちょっと違うんで、これね、湾曲させないと入らないらしいんですよ。はい、このが近くて見えるかな。で、この六角レンチを使って3箇所止めていきます。はい、そしたら今付け終わりました。こちらとこちらと、と下こちらにあります。で、裏はこんな感じで、ここに見えるかな、スペーサーが挟まってます。こちら、これここもそうっていう感じですね。これだけでだいぶ違うんじゃないですかね、冷却排熱っていうことに関しては。で、なんだっけな、ディフレクターブレーキの同封板ですよね、もうセットでやるとさらに冷えますよっていうマルシェさんのやつがあるんですけど、僕はそれをやらずにフロントのロアダクトの方からブレーキのダクトホースを自分で引っ張ってきて、ちょ、ここの穴があるんで、ここに当てて、ローターのフィンに当たってもらいたいなっていう感じで、まあ、これから、まあ、次の動画になるんですけど、ダクトホースを次引きますんで、はい。で、あと、戻していきますね。よいしょ、じゃあローターを戻していきます。よ、これちょっと、そしたら次キャリパーを、よっこいしょと、結構重いんだよなこれ。よし、よし。よいしょ。一応ちょっとバック。バックプレート、コーンプロテクターが結構キャリパーに干渉してて、ちょっと開きながら入れると入ったんで、ちょっと削んないとダメかなと思ったんですけど、今一応ボルト入ったんで、
これでじゃあ閉めます。キャリパーのブラケットのボルトって結構硬いもんだと思ってたんですけど、意外とそんなに硬くなかったです。取り付けは以上になります。